オーケわかったわ。人に見られない方がいいの？もう龍炎城から随分離れたから、あなたを知っている人はいないはずよ。はいはい、ねえ君、兵糧竜って知ってる？そうよ。君には関係ないでしょ。さあ、知ってるなら兵糧竜の。いい加減にしないと。子供だからって手加減しないわよ。しょうがないわね。今日覚えてなさいよ。Thank you.
どうして君のお願いを聞かなきゃならないのよ。いいわ。それじゃあ兵糧竜と君のお姉ちゃんを探す。さっさと村に戻りなさい。外は危険よ。この剣と盾はその時の鱗で作ったものです。すごいわね。なぜ？これは報酬としてもらったのよ。返す必要ないじゃない。私はあなたの弟さんの依頼を受けてきたの。これは彼から報酬としても大切なものみたいだから返すわ。もし私に何かあってはと、彼にもこれを売れば一人でもなんとか生活していけるはずです。返していただいて本当にありがとうございます。どういたしまして。これからどちらへ行かれるのですか。もしよかったらうちに寄って休んでいってください。いいの？はいはい、わかったわよ。そうですか。そうだ、これはこの前手に入れたものです。大したものではありませんが、どうぞ受け取ってください。ありがとう。あなたはまだ若いけどすごく強いのね。
あなたにかなう人なんてそうそういないでしょ。黒騎士様の教え方がいいのかしら。騎士様はドラゴンナイトで龍炎天才以来、魔法は使えるドラゴンナイトは敵騎士様が正体を隠されているのにも理由があるのでしょう。もう行かれるのですか。では私も帰って弟に無事を報告しないと。もう心配させたくありませんから。え、それじゃあまたね。さようなら。さようなら。謎のドラゴンナイト。これはない。強いの？ベネトはいらないの？そう。知らない？ああ、最長竜をお探しなのですか。しかし、なぜあなたが最長竜を？ハンターなので。そうよ。私とそこまで年も離れていないようですが。もちろん。にわかにはし、まったく。そんなに信じられないなら試してみる？望むところ。最長竜のところまで。
しましょう。一つ条件があります。私も一緒に戦わせてほしい。それだけ？構わないわよ。そういえばまだあなたの名…私はそう。あなたは？私は美晴と申します。そう、すぐに出かけますよ。遅れずについてきてくださいね。
この先に最長竜がいるのに、あとは私に任せて。最長竜の体力を削って最後の一撃はあなたに譲るから。待ってください。共に戦わせてくれるはずで。今のあなたでは最長竜に対抗できないわ。一撃すら耐えられないはず。私が足手まといということで。そう、なぜそう思うのですか。自分の実力はあなたも分かってるでしょ。そうでないと私を信じていただけならば証明してみせます。私は最上流にだって勝て。昇竜にとどめを刺してきなさい。いえ、もういいのです。諦めるの。私にはまだその資格がありません。父が言ったのです。最長竜を倒すこと、自分の強さを証明できれば家を離れることを許すと。私はずっと竜炎城へ行ってみたかったの。今は廃墟になってしまったとはいえ、あの場所はドラゴンナイトの聖地なのです。しかし今回父の言った通り、私はまだ弱すぎる。まだ我が身すら守れない。志があればいつか必ず行けるわ。はい、ありがとうございます。あら、目に怪我をし、いえ気づきます。すぐに手当てしてあげるわ。はい、ありがとうございます。そろそろ帰らないと。一緒に帰ってもらえないでしょうか。いいわ、家まで送ってあげる。はい、本当にありがとう。気にしないで。精進し武士道を学びたいと思います。立派な武士になるため精一杯励みます。美晴のお父さんは急に機嫌が悪くなったの？気配だけで恐怖を感じたっていうの？そんな、まさか。ベネトってそんなに強いの？どのくらいかかりそう？じゃあ私はいつになったらベネ慰めなくてもいいわ。分かってるの。あなたの力はもう人間の限界を超えている。一生かけたってあなたにはかなわない。
そうなんでしょ？行きましょう。